こんにちは。キレイワンのぱれっと君です。今日は業務用エアコンクリーニングについて解説します。業務用エアコンは家庭用エアコンに比べて使用頻度が高く、従業員や来客への影響も大きくなります。汚れたまま使い続けると電気代の増加や健康被害にも。また、点検義務があり、怠ったり、その結果フロンガスを排出してしまったりすると厳しい罰則が課せられます。キレイワンでは、機種や設置状態を確認した上で、専用機材と熟練の技で分解洗浄を実施します。もちろん、設備や重機に触れないよう、養生を行い、安全に配慮した上で作業します。さらに、点検、報告まで標準対応、法令対応もバッチリです。快適性アップ、電気代はダウン、さらに法令準拠。業務用エアコンの定期清掃はキレイワンに。